ってるでしょ。すぐ支度するから朝ごはんにしよう。分かった。彼は夜明けとともに牧場の周囲に足跡がないかどうか調べる。足跡がなくても今度は柵に緩みや破損がないかどうか丹念に点検する。5年前ここに来た時から変わらない彼の日課。今日もいい匂いだ。いただきます。どう？おいしい？これを今月分です。最近は仕事が多かったので。そうか。なあ君、その今日も行くのかね。はい、ギルドに行きます。仕事は多いので。じゃあ私も配送あるから一緒に行こう。構わない。最近どんな感じ？ゴブリンが増えた。そっか。普段より多い。忙しいの？ああ。お仕事が増えるのはいいことだね。いや悪い。ゴブリンはいない方がいい。そうだね。その日彼は帰ってこなかった。その次の日も。夜更かしすると明日が辛くなるぞ。うん、もう少し待ったら寝るね。幼馴染というのはわかるが、昔はどうであれ、今のあれはタガが外れちまってる。お前だって分かっているだろう。もうちょっと待つよ。